ちょっと運転する前に腹減ったんで腹ごしらえピザ。春名湖行きます。現在午後7時19分。144キロ、全行程案内開始です。ジャンボだから長めだな。お待たせしました。引き立てのミル引きコーヒーをお買い上げありがとうございました。春名湖到着しました。何時だっけ今。22時9分。はい。原宿から3時間無事いただきます。6000で取れる。これ燃えてるようで燃えてないよね。時計が燃えてるだけだ。そっち行ってるけど大丈夫かい。あ、でもこれ燃えたんじゃない？川んとこだね。多分薪多い。これって減らんで。こちらソロビの方で湖の水で洗ってみる。ああ、いいね。いや、消毒してください。くっついちゃった。大丈夫です。そうか。トングだね。トングが必要だね。丸焦げになっちゃいそう。はい、どうぞ。はい。では、いただきます。ちょっと待って。もうちょっといただくよ。おいしい。これあれだね、ちょっとハムとか挟んで炙ってもいいかもね。ハムだよ。ハム。いいんじゃないかな。そんな溶けてないけど多分ちょっととろっと熱いね。ウイスキータイム。この暗さで映ってんだかわかんない。大丈夫でしょう。これはすごいいいよ。見て。あれ入れたのさ、炭酸。いや、ドッグ。太いのまだ皮切ってなかったのかもね。では何か一言。薪3キロ消費しました。
結構カラッといっちゃいましたね。ちょうどよかったね。ちょうど2時間ぐらいやってたのかな。うん。何時間やったっけ。もっとやってる。3時間ぐらい。今何時。2時。ああそう10時ぐらいからやってるから4時間ぐらいやったんだ。じゃあただただ。うん。そうですか。そんなもんだよね。夜食の準備。どうしようか。細めちゃおうか。どうすか調子は。テーブルだね。テーブルだね。これを置いてる間開けられないという。軽くでいいでしょ。じゃあ最初はこれでもう一個あるから。ああ、あれだね。出てない。一気に入れちゃうと出ない。ちょっと蒸らしたつもりだったね。びちゃびちゃに。しょうがない。あ、どうぞ。ゴロアレのね。超便利。いただきます。味は羊。うまいとかよ。柔らかい。ソフトのあんこ、とソフトクリームのバニラ、950円になります。ソフトクリームになります。はい、ありがとうございます。座って食っていい？
よし何これね、ハロウィンって書いてあるそれ何で食べんの？えあ、そうなんだ。お、あったかいよ、溶けちゃういただきます。あ、中央写真撮った。